なっちゃんがピンチ？なっちゃん。あ、 A ちゃんダッシュできたな。え、このゲームを取られたらなっちゃんの負け。ファーストセットダウンのセカンドセット4号で、しかも相手サーブ、さっきからマッチポイントをもう3回もしのいでる。相手は去年中学生の全国大会で優勝して急成長している1年生の中条めぐみ。初対決はお互い様だけど、夏が相手の癖のあるボールに慣れないうちに勢いで押されてる感じね。でも夏なら大丈夫よ。あれ、スコアは相手が有利なはずなのに、顔だけ見たらどっちが勝ってるかわからない。焦っても気負ってもダメだってことを夏はよく知ってる。キャリアが違うよ。勝ってるよ。だからあのピンチでもあんなことを。ゲーム高崎5オール。よし、しのいだ。しょう、よかった。相手に勝つチャンスがあるとすればこのゲームしかなかったわ。だって夏のすごいところは、あの精神力を1試合通してキープし続けられる天性の集中力だからね。フィフティーンダブ。すごい。よし、ゲームセット。ウォンバイ高崎カウント 4-6-7-5-6-1。 やった、最後に逆転して圧勝なんてすごいなあ。強えなあ高崎夏。さすが第一シードね。ナイスゲーム。あ、みんなお疲れ、すごかったよ。A ちゃん勝ったよ。ん、あ、どうもどうも。なっちゃんは2回勝ったから、これで全国進出ですね。あ、そうか、やったね、おめでとう。うわっ、A ちゃん見たい試合途中で抜けてきてくれたんだ。うわ、あのボールを無理やりスマッシュ、しかも一撃で。競っててもお構いなしでガンガン行くな。なんか井出くんもかっこいいかも。いつの間にか見てる人も味方につけちゃってる。これが関東、いや全国を狙うレベルなんだ。またスマッシュ見せるな。ゲームセット、ウォンバイでカウント 6-4-6-4。 すごい、
競った試合を盛り上げるだけ盛り上げ、要所を抑えて完勝か。荒谷くんも2回勝って全国進出だ。え、宮川くんが1回戦負け？そんな。よう。荒谷くん、全国進出おめでとう。ああ、お前は残念だったな。うん。荒谷くん、これ知ってた？ああ、宮川な。見てたぜ。自滅して負けたよ。え、なんで？なんかテニスを変えようとしてる感じだったぜ。多分スランプだろう。スランプ？ま、あいつなら春の県ジュニアまでに乗り越えてくるだろう。次は気をつけた方がいいぜ。兄貴。おう、みんな。えーちゃん、またね。終わっちゃいましたね。そうだね。なっちゃん戻らないんだ。うん、明日に備えてこっちで調整していくんだよ。えーちゃん、飯でも食ってこうか。ああ、ごめん、やることがいっぱいあってさ。ああ、そっか。おう、ここからはとにかく練習あるのみ。もも上げからダッシュ、ラインタッチ10歩。よし、時間だ。終わりにしよう。ありがとうございました。気をつけて帰れよ。兄貴、なっちゃん勝ってますかね？きっと勝ってるよ、なっちゃんだもん。それよりさ、もう少し練習付き合ってくれない？え、マジですか？お願い、球出しだけでもいいから。ほんと、よくやりますね。64分割にコントロール。まだまだ確率が低い。くそ、やっぱり難しい。でもこれを武器になるレベルにしないと全国じゃ戦えない。ゆきちくん、次お願い。もうボールないです。っていうか、もう1時間はやってますよ。そろそろ帰りましょうよ。あ、本当だ。どうしたんですか？なんか危機迫る感じですね。え、そうかな。根詰めすぎも良くないですよ。うん、ありがとう、ゆきちくん。全日本ジュニアの予選、神奈川県ジュニアまであと4ヶ月。4ヶ月後には全国レベルで確実に勝てるようになってなきゃいけないんだ。今の俺に止まってる時間なんてない。体が少し重いな。練習ハードだったかな。でも正確なコントロールには思った以上に脚力がいる。脚力があればそれだけ余裕を持って打点に入れるんだから。あと2周。ん？あの人さっきもいたな。1周10分だから30分は走ったか。あれ、まだいる。誰だろう、不審者かな。いや、誰かを待ってるだけかもしれないし。まあいい、呼吸を乱すな。おーい、ちょっとちょっと、ストップストップ。俺？何か。君、ジュニア育成コースの子だよね。はあ。三浦コーチに用があるんだけど。どういったご用件ですか？え、用件？まあちょっとお金借りててね。お金？ますます怪しい。っていうか、直接話したいな。今いるでしょ？あ、いえ、いません。あ、今日は遠征から戻らないので何か伝えておきましょうか。そっか、どうしようかな。今日はいると思ったんだけどな。なんか計画性のない人だな。じゃあ俺行きますね。ああ、ちょっと待って。ん？走る時の姿勢いつもそんな感じなの？少し前かがみになってるけど。姿勢？あ、いや、あまり意識してないですけど。
立ってる姿勢はまっすぐだから、それだと多分負担かかってるよ。なんなのこの人。わかりました、意識してみます。まだ走るの？え、ちょっとここ寝て。は、え、いいから。ちょっ、いたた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 た。違うよ、少し腰が張ってたんだよ。多分それをかばうために前かがみで走ってるんだと思うよ。腰が張ってる？ちゃんと意識すれば大事には至らないと思うけど、無理しない方がいいぞ。頑張っても怪我したら意味ないだろう。何焦ってんのか知らねえけど、何でもかんでもやればやるほど効果があるってもんでもないぜ。あなたは一体何者？もしもし、あ、三浦コーチ、どうも。いや、はい、もちろん。ちょっと長くなりそうだから、じゃあな、もう帰った方がいいぞ。誰なんだろう、 STC に関係ある人かな。体のことを随分詳しそうだし、元スタッフとか。まあいいや、今日はもう帰ろう。しまった、お礼言い忘れた。完全に疑われたな、真面目そうな子だったし。なっちゃん、優勝おめでとう。ありがとう。それにしても暑かったですね、全日本ジュニア選抜室内関東予選。そんな中で優勝しちゃうんだから、なっちゃんはやっぱすごいですね。きつい場面いっぱいあったけど、なんとかね。兄貴も立派ですよ、男子優勝の名前に食い下がったんですから。うん、準優勝岡田、ベスト4に荒谷井出か。次はお互い神奈川県ジュニアだね。うん、そう、次の目標は神奈川県ジュニア。優勝すれば母さんにプロの道を許してもらえる大きな目標、全日本ジュニアの予選、つまり絶対に負けられない試合。集合。練習に入る前に新しいコーチを紹介する。葵コーチと榊原コーチだ。あ、葵くんの方は STC の出身だから知っている人もいるだろう。二人とも選手としてプロで活躍した経験がある。元プロだったんだ。聞きたいことは遠慮なく何でも聞いてくれ。私はこれからタクマに着くので少し忙しくなる。遠征などで君たちを見られなくなった時は、男子は葵くん、女子は榊原くんに見てもらうからな。それじゃ練習を始めよう。お久しぶりです、葵さん。ああ。え、ゆきちくん知り合いなの？ああ、兄貴はまだ会ったことないんでしたっけ？なくはないけど。2年くらい前までたまに練習に来てたんですよ。ちょうどその頃引退して、その後何もしないでフラフラしててね。フラフラ？つい最近三浦コーチが拾ってくれたんだ。でもまだ28だからな。見えないですね、相変わらず。あ、俺は丸尾栄一郎、高校2年です。この前はありがとうございました。ああ、三浦コーチから聞いたぜ。高校からテニスを始めて来年の全日本ジュニアで優勝しなきゃなんないんだって。そりゃ焦りもするわな。ああ、何はともあれ俺の初めての教え子だ。初めて？全力で応援するぜ、よろしくな。ああ、はい、よろしくお願いします。で、丸尾くんはノートを取ってるって聞いたんだけど、今のスケジュールとかあれば見せてくんない？あ、はい。でも今はこれ以上やってるよな。いや、でも三浦コーチに言われた5日練習で2日休みのスケジュールは守ってますよ。やっぱりか。そういえば室内コートの周りをガンガン走ってる鶏みたいな髪型した子がいましたよ。鶏？ああ、それが丸尾くんだよ。やっぱりね。なんか少し怪我が怖かったんでやめさせましたけど。ああ、そうか、ありがとう。
あの子は頑張りすぎるところがあるからな。なあ葵、考えてくれたか、コーチの話は。ああいう子は特にお前に見てほしいんだ。わかるだろ。週5日やって2日休みなのはいいんだけどさ、それをきっちり守ってればいいってわけじゃないぜ。うん、人間は機械じゃないんだからさ、このままじゃ目標達成できないよ。え？というわけで今日のコート練習終わり。はあ、じゃあ荷物片付けて今日は帰ろう。ねちょ、ああノートありがとうね。ユキチは帰っちゃダメだよ。あ、でもまだウォームアップ終わっただけなのに。ちょっと本気ですか？三浦コーチ、君のことはしばらく葵に任せてあるんだ。とりあえず葵の言うことに従ってくれ。じゃあ今日から明日まで体を酷使することは絶対禁止な。そんでこの2日間は必ずやりたいことをやること。やるべきことじゃなくてやりたいことだよ。頭で考えたやるべきことじゃなくて、なるべく体の欲求で動くこと。あとご飯も時間だから食べるんじゃなくて、食べたい時に食べたいものを食べたいだけ食べること。寝る時も同じ。じゃあな。あ、やったことは全部ノートに書いて俺に見せるように。言っとくけどこれも立派な練習だからな。あたった、あっ、生徒をコートから追い出すコーチがどこにいる？練習しない練習ってなんだよ。一人減らして少しでもサボりたいだけじゃないだろうな。でも君のことはしばらく葵に任せてあるんだ。帰るか。ただいま。あら、栄一郎どうしたの？早いじゃない。うん、今日はちょっと早く終わってさ。はあ、何しよう。勉強でもしようかな。あ、いや、勉強は厳密に言えばやるべきことか。栄一郎、ご飯できたわよ。はい。お、食べたい時に食べたいものを食べたいだけ食べること。ごめん、まだお腹減ってないから後で食べる。あら、そう、珍しいわね。ああ、やっぱり食べる。やることがなくなった。なんか俺、テニスがないと本当やりたいことないんだな。やるべきことは山ほどあるのに。っていうかこれ本当に何かの役に立ってるのか？ただダラダラ生活してるだけな気がするんだけど。こうしてる間にも他の人は練習してると思うと。ほう、それで A ちゃん今日は珍しく練習休みなんだ。そうなんだよ。で今からどうするの？ん？練習だよ。体を酷使さえしなければいいと思ってさ。だって俺は練習がやりたいんだから。コートで3時間だけでいいから練習付き合ってよ、影山。ストップストップ。ん？なあ、やっぱやめとけよ。その新しいコーチが何考えてるか知らねえけど、きっとなんか意味があるんだって。でもさ、やらなきゃ追いつかない。相手は今だって練習してるんだから。あー、もう本当にクソ真面目だな。俺前に一度今の A ちゃんを見たことがあるぞ。え？高校受験の時、中学の教科書全部覚えようとしてテンパって、塾の模試で頭が真っ白になったっつってひでえ点取ったことあったろ。今のお前、あん時と同じ顔してるぜ。え？どういう意味だよ。まあまあ、だからさ、今日は普通に遊ぼうぜ。二人ってのもなんだから。今は呼んだからさ。え？呼んだって誰を？ん？二人で何してんの？なっちゃん。なっちゃんちこの辺だって思い出してさ。早かったね。もう急だったから超ラフな格好で来ちゃったよ。で、なんか用？
いや暇かなと思って。おっとやべ、急に用事思い出した。悪い、俺帰らなきゃ。じゃあ、え、なにそれ、急いで来いって言うから来たのに。影山、なっちゃんも今日休みなんだ。うん、そうだよ。でも今日はこんな格好だし、とりあえず帰るね。え、あ、うん。ねえ、やっぱり一緒にどこか行かない？え？よし、引き止めには成功したぞ。でもよく聞こえねえな。えいちゃん、ちゃんと誘えよ。え？じゃあもう！何やってんだてめえは！せっかくチャンス作ってんだから行かせよ！影山！わかった。じゃあ着替えてくるから1時間後駅でね。って、おお、すげえ、ちゃんと誘えてるじゃん、えらい。でも期待してたとはいえスムーズすぎて A ちゃんらしくねえな。そうかな、思わず言葉が出ただけだよ。昨日からコーチにやりたいことだけやれって言われて変な生活してたから、そのせいもあるのかな。ほう、そのコーチ意外と A ちゃんと相性いいかも。でもどうしよう、どこ行って何するか全然考えてなかった。そのまま行きたいとこに行けばいいんじゃねえか。そんなことよりやんなきゃなんねえことがあんだろうが。え、いいじゃねえよ、告白だろ告白。はあ、何それ、なんでそういう風にはっきりさせないわけ。もうお前らさっさとくっつけよ。何言ってんだよ急に、そんなのありえないよ。もう急じゃねえって、俺としてはお前らがさっさとくっついてくれなきゃ困るんだよ。なんで、なんで、でもとにかく何でもいいから告白しろよ。こんなチャンスありえねえぞ。ったく、何考えてんだよ影山は。変なこと言うから緊張してきたじゃないか。テニス見に行った時みたいにいつもと同じ感覚で行けばいいんだよな。うん、自然体で。えーちゃん、ん、お待たせ。じゃあどこ行こう。えーちゃん、どっか行きたいとことかある？あれ、えーちゃん聞いてる？え、あ、聞いてる聞いてるよ。自然に自然に行きたいところ、行きたいところはどこだろう。次回のベイビーステップは栄一郎と夏